はい、こちらスカーフへ着用してみました。なんかこんな夏場だと T シャツにバギーにスカーフだけでも全然かっこよくコーディネート組めると思います。はい、スカーフ B をシャツで合わせてみました。こんな感じです。まずシャツで着ると上品な感じです。これ今出して着てるんですけど、もうしまって着てもかっこいいと思います。はい、続いてスカーフ C をジャケットで合わせてみました。先ほどは夏場の、スタイリングを提案したんですけど、今回は秋とか冬の時にこうジャケットシンプルな色味の時にこういう小物で合わせていただくとまた違った印象になるといいと思います。はい、スカーフ D をコートに合わせてみました。いや、いいですね。エレガントな感じでかっこいいと思います。以上で商品紹介を終わりたいと思います。こちらオンラインショップでご購入いただけますので、よろしければチェックしてみてください。また YouTube 動画の高評価、チャンネル登録、Instagram フォローよろしくお願いします。以上で動画を終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。